になってるというか、ずっとこの人のおかげで、やってこれてるっていう人がいます。豊田雄三というミュージシャンがいまして、出会っても30年くらいになるんですけども、20代の頃からずっと、まあ、大げさな話なく何回も救われてきております。救われてるだけでなくですね、ステージ衣装までいただいております。今日私の着ているものも、浅田君が着ているものも、山村君が着ているものも、みんな雄三さんのおさらいです。これは誰だろうね。すごいですね、今日はね、お下がりブラザーズみたいな感じで、お下がりいただいて、これでもステージもね、バッチリやってもらってますし、でも、何度も救われたなっていう、伊藤さんから経験してるのは、直接いろんなことを教えてもらったっていうのもありますけども、はがき、雄三さんからいただくはがきに何回も何回も実は救われていて、で、まあ、こんだけですね、いろんなネットとか、まあ、いろんな発達してきてますけども、雄三さん変わらず手書きのはがきをいつも送ってきてくれまして、でそのはがきに20代の頃から何年もなんかね、不思議なタイミングでいつも届くんですよね。なんかボロパスな目にあって、あ、もうダメだ、やめようかなと思って、朝帰りした郵便ポストにハガキが入ってたりとかですね、良くなってきて料理の書いてあったりとか、そんな経験を一回じゃないですよ、何回もしてて、今年も実はありまして、コロナで、ね、私の職場でちょっと出ましてですね、亡くなった方も出て、でも本当にへこんだ時にやっぱりね、来たんですよ、この人が、手書きのハガキが、これは負担しなければということで、負担にいたしました。ここでもライブしてくれてます。雄三さんからのハガキという、そのまま直球のタイトルで、そんな時、そんな一枚の花。
は